リコシェ88を登場します。それではリコシェ88のコメントをいたします。こちらはテストボールになっているんですが全く製品と変わりません。こちらのボールの特徴はもうリコシェという名前はもう皆様にも浸透していると思うんですが、一番僕はリコシェシリーズの中で、光っているんですが、レーンに吸い付くような非常にこうキャッチ感のあるパフォーマンスが高いリコシェに仕上がっていると思います。なので表面をもちろん曇らせればかなりオイリーなレーンでも対応ができると思うんですが、やはりこの光ったままの、吸い付く感触、こういうリアクションを持つボールっていうのはなかなか少ないような気がします。なので私はこのままの状態で、できればバックエンドの強いレイアウトとかを試していただきたいなと思っています。なので、リコシェやっぱりこの先の強い、かなり鋭い動きを出せる、ボールになっております。ぜひお試しください。